はい、テニス365の田村です。本日はフォアハンドストロークが苦手な方のパターンを5つ説明していくことと、それをなぜそうなるのかっていうのと、その解消法っていうところをお伝えしていきたいと思います。はい、じゃあまず一つ目の苦手な方に起こり得るパターンと、その改善点をお伝えしていきます。まず第一に、こう準備の段階で肩を入れるっていうことがあると思うんですけども、ちょっと右利きの片手打ちですね、この右利きの片手打ちの方は左肩を当然ちょっと軽く入れるっていう動作があるんですけども、その入れた時に体がこういうふうに深く入れすぎてしまって背中が丸まってしまう方がいます。そうすると打点をこうちょっと詰まりがちになってしまって、うまくラケットが触れないですよ。ちょっと窮屈感が増すので、その入れた分の窮屈さからちょっと腕でというか手打ちになりやすくなってきます。肩を入れたのに手打ちになるっていう形になります。で、気をつけていただきたいところは、その肩の入れる方向ですね。入れる方向は、肘の曲げ伸ばしはやりやすいようにしてもらっていいんですけど、進行方向、フォアの右利きであれば右側に進行すると思うので、そっちの右方向に肩を出すって形です。後ろではなくて横に出すこと、横に出してしっかりとスペースを作るっていうことが大事です。スペース作ってボールに対して入っていく、決して丸めて必要以上な回転を使わないように、横に出して横のスペースを作ってスイング、横に出してここにスペースを作ってスイングって形で、ここのバランスが崩れてしまうと、どれだけうまく打とうとしても当たりが擦れてしまう可能性が高いので、気をつけなければいけません。よいしょ。左肩の出す方向、横に出す、後ろに丸めないように、ね、肩を入れるってことに常にちょっと集中力というか集中しすぎてしまって、絶対後ろに持っていくぐらいまではいかないように、あくまでも体の前で全てを終わらせることをちょっと気をつけてやってきてください。じゃあ次は2つ目ですね。2つ目はよく言う脱力をしましょう、力を抜きましょうっていうものを極端に捉えすぎてしまってるってことですね。脱力をしようと思ってこうラケット握る力もあまりもこうなさすぎて、打つ前にラケットが必要以上にこうダランってこうなってしまうと、結局脱力した分力を入れなきゃいけなくなってくるので、そうするとどうしてもラケット面が安定しなくなるので、ゼロになるっていうことはほぼないと思っておいた方がいいかもしれません。ゼロになった瞬間に絶対にラケット握る動きが勝手に入ってしまうので、そこでラケット面がブレるので、極力ラケットの握る力はある程度持っておいた方がいいです。分かりやすいのはずっと同じ力で握ってもらって、そのまま腕を全体をしっかり振れるかどうかっていうところに意識してます。ここで握ってリラックスしてまた振る、また握るって形になるとブレがひどくなります。握る、緩める、握るっていうのはかなり難しい、タイミング的にも難しいので、これをやってるとちょっとタイミングずれて、腕に負担来ちゃったりとか、どうしてもボールがコントロールできないよっていう形になりやすいので、リラックスっていうものを間違えて捉えないように気をつけてもらって、力のこの自分の握る力の波を極力抑えてプレーすること、抑えてプレーすること、当たる瞬間に自然と握る形は勝手にできますので、無理に緩めたり握ったりっていうのを意図的にやりすぎないようにした方がいいですね。なんで一回練習とかだと一回分かりやすいように、もうある程度力最初に握ってもらって、もう一定のスイングスピードになるように一回調節した方が分かりやすいかもしれないです。ある程度力入れて、でそのまま腕を振る、で慣れてきたらその力の配分というか、力をちょっと緩めた状態、少し落とした状態で同じ握りのまま、同じ握りの強さのまま振るっていう風にやると、ラケットがしっかり最後回ってきてくれるので、引っかかったり、ボールスピードも出しやすくなるので、リラックスっていうものをちょっと履き違えないようにというか、間違えないようにちょっと気をつけていただきたいと思います。
3つ目は今度はテイクバックの形についてちょっと話していこうと思います。テイクバックの形に、まあ、当然フォアハンド、まあ、いろんな動きができるんでちょっといろいろこだわりすぎちゃってると、まあ、少しその一番大事なスイングまたはインパクトのところに意識がいかなくなります。握りによって絶対にテイクバックの形って変わってきますので、なんか薄い握りの方が無理やりテイクバックすごい立ててなんか手首をこういう開いた状態で構えようとするとそれはそれでやっぱ出づらくなりますし、逆に言うと握りが厚い方が必要以上にこう手首をこう返して折ってしまうとラケットヘッドをうまく回す感覚がないとそれはそれでこれも出てこなくなるので、なるべくもう最初の構えた状態の握りですね、握りというか握ってフォアの握りで体の前に構えた状態のまま横に向いてテイクバックっていうのが一番シンプルな形になるので、それをなんだろう肘から引いたりだったりラケットを持ってくるっていう形はせずに素直にまあ横向くだけっていう形をちょっと意識してもらえると、まあこの握りが厚かったらちょっと勝手に立ちますし、握りをちょっと薄めにしたら少しラケットが先端の方向くような形になるので、これをなんかいろいろ手首使ってこうやってしまったり肘から上げてしまうとどうしてもうまくこう返す感覚があればいいですけどなかなか難しいので、まずはシンプルにまず横にラケットというか体を向けて、でその自然な動きの中でテイクバックをするっていう形を常に癖づけてもらった方がいいかと思います。握りが厚くても一緒、ここで肘からこうなんだしならせるとかは考えなくていいので、あくまでもこのまま素直に構えてあとは振るだけっていう形をちょっと作ってます。素直に構えてあとは振る、素直に横向いてあとは振るっていう形で、もう最初のレディポジションというかスタートの構えが、まあ、一番ある意味自然な形なので、それからなんかこうわざわざずらす必要はないです。肩からこうとか肘から引くっていうのはあんまり考えすぎずにシンプルに考えてインパクトにちゃんと力が伝わるようにだけちょっと気をつけてやってみてください。4つ目はミスする方の多くは結構足の力を必要以上に使いすぎちゃうって形が多いです。下からよく言う地面からパワーを使ってくださいっていう形が結構効くと思うんですけども、それをやりすぎてしまって自分の目線のこの上下動が激しくなるので、なんかこう頑張って伸び上がってというかこう下からの力を使った割にはボールが飛ばないなっていう形になりやすい、プラスボールの強弱はコントロールができなくなるので、あくまでも動かすというか大事なのはこの上半身胸から上のこのスイングが大事になってくるんで、足を、まあ、全く使わないでください、こう膝の伸ばしっぱなしでしてくださいとは言いませんけども、あくまでも上の動きの補助的な役割で考えた方が、まあ、楽に打てます。姿勢が、まあ、低く保てる方は低くてもいいんですけど、低く保って打つときにバーって伸びちゃうよりもある程度姿勢を目線をしっかり保った状態で打ちますよって形にしていった方がラケットは自然と振りやすくなるので、これを膝曲げて伸ばしてっていう風に無理やり地面からこうやって力を使おうとしても多分1球2球はいいボール打てますけど、それを連続して何回も打ち続けるかっていうとなかなか難しいものがあるのと、まああとはコントロール効かなくなるのでまた最終的にラケット振れなくなりますので、あまり膝の力っていうか下からの力っていうのは考えすぎないように、あくまでも、まあ、自転車だったり車のバネサスペンションぐらいの感じで膝は考えてもらって、上の動きの力をボールにしっかり伝える形ですね。下からの力っていうよりは上の動きを邪魔しないようにボールに対して入っていく形をちょっと意識してやっていただきたいと思います。強く打ちたくてもここのためよりもあくまでも腕のこっちの振りに意識を持って入っていけるようにやっていただければと思いますので、3つ目の、注意点としてはスイングの軌道ですね、間違えてるというかこう
またイメージが強すぎてしまって、ラケット下から上に振るっていう動作を強くやりすぎてる方っていうのが、ちょっとフォアハンドの時に、まあ、うまく振れないよとか、ちょっと苦手な方がやりがちなことになりますので、ラケットを下から上にこうやってしっかり落として、その後上に上げるっていう風に打つと、ボールをまた当ててね、まあ、ゆっくり初めてやった方なんかがネット越すためにこうやってラリーする分にはいいかもしれないんですけども、そこからこの動きからボールのちょっとスピードを上げたかったりとか、ちょっといろいろコントロールしようとしてくると、どうしてもここからまた腕の力でどうにかしてしまうので、ラケットヘッドっていうのは無理やりこう下げる動きっていうのはあんまりいらないので、まずまっすぐボールの後ろにしっかりラケットヘッドをセットしてもらって、まっすぐ当てるっていうところにまず注意してもらいたいと思います。まっすぐ下げ、ヘッドを無理やり下げないで、ラケットの頭とボールの位置をしっかり合わせてスイングをすること。これを下げてしまうと、意図的に下げてしまうとボールが飛ばなくなるか、面を開いてポンってこう当てるだけになってしまいますので、まあ、こういうロブとかではありだと思うんですけども、ベースがそれになってしまうとちょっとこう、まあ、打てるボールが限られてきますので、ヘッドダウンっていうのは無理やりこう意図的に起こすものではなくて、ラケット、まあ、テイクバックした状態から、まあ、腕、まあ、肩から先をしっかり前に出すことで起こるものなので、結構ここでなんだろうな、スイングがちょっとこう段階的に分かれちゃう方がいますね。そうしちゃうと、そうしてしまうとどうしてもボールが飛ばなくなる、距離感つかめなくなるんで、テイクバックからイメージ上は直接前にボールに向かってぶつけていくこと、まあ、テイクバックの形はその人それぞれでいいんですけど、ここがテイクバックだとしたらそのまままっすぐ前に、テイクバックは体の前だとしたらそこから直接前に持っていく、この1、2、3っていう3段階に分かれてスイングをしない、1、2、3っていう風にやらないように、1で構えたらそのまま2でラケットを振って合わせていく、1、2、合わせる、1で準備して2っていう風にしっかりとこの後ろの、まあ、よくテイクバックっていうよりは何だろうな、バックスイングか、バックスイングってものをどれだけ滑らかにするかが大事なので、これをカクカクこう段階的にやらないように気をつけて、ここからそのままなのでスイングスピードを上げなくていいので、ゆっくりまずは合わせる形を作って、しっかりラケットを振れるようにやってみてください。ほい、フォアハンドの苦手な方に起こり得るパターンですね、まあ、ちょっと大まかに分けての5パターンですけども、左肩、まあ、右の方ですけど左肩の入れ方、あとは力の抜き方というか力の入れ方ですかね。でその次はテイクバックの仕方、グリップごとにちょっと違うよっていう形があるので、そこを覚えていただくことと、であとは足の使い方、まあ、使い方というか必要以上に使いすぎないっていうところに意識を持っていく、で最後はテイクバックの時のラケットのヘッドダウンの、まあ、仕方というよりはしすぎないっていうところにちょっとこう大きく分けて5つ紹介していきました。こういうふうにちょっとこうどちらかというと動きを増やすっていうよりは動きをどれだけ単純化させる方が大事なので、なんか結構やっぱ苦手な方は、まあ、特にフォアハンドは利き腕で、いろんな動き片手で振る場合は特にいろんな動きができるので複雑に動いちゃう方が多いので、どれだけシンプルな動きに持っていけるかっていうところを常に気をつけながらやっていただければと思います。次回はバックハンドですね、両手バックハンドの、苦手な方の、5パターン、また説明と、改善点をお伝えしていきたいと思います。ありがとうございました。